香港の皆さん、こんにちは。山下智久です。僕が出演する劇場版コードブルーが香港でも公開されます。とても嬉しく思っております。今回の劇場版では空と海を舞台にした映画ならではの大掛かりな撮影をしております。非常にダイナミックな映像が楽しんでいただけると思います。そして僕たち5人の旅立ちや成長も描かれております。非常に感動できる作品になりました。ぜひ劇場版コードブルー劇場でご覧ください。どうぞよろしくお願いします。以上、山下でした。医者は無力だ。いつも思い出すのは救えなかった患者のこと。だがのんびり悔やんでる時間はない。アラートレッド、アラートレッド、成田空港消防司令室よりドクターヘリ要請です。機内で傷病者が多数発生。この患者さんの搬送順位上げてください。東京湾を運航するフェリーが濃霧のため海ホタルに衝突。救出お願いします。引火するぞ。離れろ。あなたに残された時間は少ない。行こう。どれぐらい賞賛ある？全くわからない。何せ経験がない。会いたくなった。出会って10年、一日のほとんどをお前たちと病院で過ごした。相沢先生も檜山先生もいなくなっちゃう。母とは関係ないところで生きるって決めたんです。辛かったろう。僕はあのご両親に何と言ってあげればよかったんでしょうか。最後まで君のそばにいたい。道、思いは伝えて。ずっと遥と生きてた。進むべき道は見つけられました。大切な人間に胸を張って大切だと言えることがいかに尊いものなのか。助けてください。君が本当に伝えたかったことをちゃんと伝えられるように全力を尽くす。劇場版コードブルー。